どんな状況かっていうのは、いろいろ僕もブログとか、YouTube の、別の長い動画で発信してるんですけども、どっちにしてもですね、ETF も含めてですね、その証券、フィリピンの証券投資、やっぱ知っておきたいのは、これからなんですよね、まだまだ。なので、要はアメリカみたいにですね、先進国ではないので、経済成長がですね、株価にまだ反映されてないってところがあるんですよね。なので、証券投資は僕の場合、やっぱり長期投資で、SP500 とかですね、そのアメリカの方のインデックスを中心にお勧めしてるんですね。やっぱりフィリピンとかそういう新興国っていうのは不動産とか、事業投資っていうところで、住み分けをしていくといいかなと思うんですよね。なので ETF もその辺はですね、きちんと冷静に情報を分析して、ただの伸びてるからいきなり株式っていうのはちょっと、短絡かなっていうふうには個人的には思います。永住権、クオータービザの取り方と